はい、こんにちは。今日は上尾市西宮下の新築戸建てをご紹介いたします。どうぞ。仲介手数料無料、スマイノコト不動産。こちらの物件はリビングに家具、エアコンが最初から設置されています。内覧の際には家具が設置されていないことがほとんどです。コンセントやテレビ端子の位置を確認して、家具やエアコンの配置するイメージをしておきましょ